山本くん、いきましょう。毎日トレーニングしていることは何ですか？毎日トレーニングしてること。毎日トレーニングしてることって、難しいな。プロになったら基本的には練習メニューが決められてるから、だからその決められた練習メニューの中で自分がどうやっていくかしか考えてないし、基本的にそこで 100% やり、まあエイブラは特にこう練習メニューの、その練習の負荷がすごいきついから、それを全力でやって、その中で、まあプレッシャーも早い中でやれてるから、その中で自分が自分の得意なプレーを出せたりとかすることを意識してやってるかな。だから特になんか毎日やってるとかっていうのは今はないかな。ありがとうございます。毎日やるか。俺は毎日その練習後にやってるのはシュート練習かな。下手くそやし、シュート。あとシュートってやっぱりやればやるほど上手くなるから、シュート練習は量やと思うからやった方がいいと思う。マジで今のうちから楽しんでシュート練習いっぱいやっとくべきやなと思います。ありがとうございます。俺は実習練は一切今してない。あのもう練習中で 100% 出し切って、でどっちかって言ったらコンディションを、まあ俺も、まあ、今35歳なんやけど、まあ、コンディションがすごい大事やから、あのそっちに重点を置いてて、ほんまはやりたい気持ちはあるけど、それやったら自分の体が崩れるっていうのがもう自分で分かったから、今はもうやらずに練習で 100% 出してって感じです。ありがとうございます。はい、次行きましょう。本田行きましょう。チームと名前言ってね。大阪スーゾン1年の本田健太郎です。参考にしている選手は誰ですか？その選手は何かすごいんですか？めっちゃ持ってる。参考にしてる選手、参考にしてる選手、今はそんなにいいけど、昔とかはで一番最初に俺が憧れたのはほんまに純平くんやし、でそこからはもちろん純平くんみたいなドリブルがしたいなっていうか、そういうのは思ったけど、それができひんのも分かったし、まあロナウジーニョみたいになりたいなとかも思った時期もあったし、メッシみたいなドリブルしたいと思った時期もあったし、ネイマールみたいなドリブルしたいって思った時期もあったけど、結局は無理やから、その人らのいいところ、自分にできそうなところだけを真似してたかな。ありがとうございます。はい、うん、俺もそんな感じかな。一人っていうのじゃなくて、その当時で、例えば俺もロナウドが、あのブラジルの方のね、ロナウドが好きやった時もあるし、ロナウジーニョが好きやった時もあるし、イニエスタが好きやった時、シャビが好きやった時もあるし、なんかこうその時その時であるんやけど、で俺たかしが言ったみたいに、その中でこうできそうというか真似したいことを自主練とか練習で、今日は誰になりきってやってみようとか、そんな感じで俺は遊んでたじゃないけど、こうやってたかなっていうのは思います。シャビになりきって練習したことあった？いや、お前とやってる時は、ね、ずっと遊んでるや、練習中。
シャビの時あったかな。お前とやってる時はない。シャビ。ありがとうございます。ツータッチで、ずっとツータッチ。俺は昔ジダンが好きで、なんか ジダンの、まあ、タッチとか真似したりはしたけど、今はその場面場面でいい、まあ、海外のサッカーとか見たりして、あ、これすげえいいプレーやなとか思ったのをなんかこうイメージしながら、まあ、練習でちょっとトライしてみようっていうのは、まあ、結構あるかな。俺も選手を誰とかはないけど、その一回一回全然変わってくるし、その試合によって例えばチームメートでも全然あるし、相手チームの選手でもあるし、あ、すげえいいプレーやなと思ったのをなんかイメージして練習でトライするっていうのは結構ある。うん。はい。ありがとうございました。はい、次行きましょう。藤村行きましょう。大阪セゾンの藤村慎之介です。プロになった時にこの練習をしててよかったという練習はありますか？まあ、でもやっぱり技術のところでセゾンはすごいこう鍛えてくれたと思うし、そういうところはほんまに良かったかなって思うけど、逆に言えば、まあ、セゾンと安でしかやってなかったから、そこでしか習ってないこと以外はできひんかったから困ったことの方が多かったし、でもそれがあることによって自分だけの特徴みたいなもんは持ってやれてたから、それは良かったかなって思います。これは何かな、ドリレンかな、やっぱりなんだかんだで。ドリブルってやっぱ疲れんねん結局。でも俺はそこまで疲れるっていう意識はなくやっててんけど、やっぱりそのセゾンとか俺も安子を出てからは、そんなドリや疲れへんのとか、練習中とか試合中とか結構ドリとかしても俺は全然疲れがなくて、それはやっぱりなんかこう疲れ、ドリに疲れるって感覚が俺の中で全然なかったから、それを無意識にできてたっていうのはすごい良かったかな。やっぱ普通の人からしたら、やっぱり素走りはできてもドリってめっちゃ疲れるらしいんよ。でその感覚がなかったから、こう何のストレスもなくドリルで仕掛けられたなっていうのは、結局思えばそういうドリ練をこう毎回頑張ってたから、うん、そういう体になったんかなと思うから、ドリレンは俺は良かったかなと思います。ありがとうございます。俺、まあ俺も一緒かな、ボールコントロールかな。でもセゾンで静岡学園行ってて、まあ、違うチーム行ったけど、両方ともボールコントロールをまあ大事にするチームやったから、それがまあプロに入っても、自分の自信になってたし、まあ、俺すごいポジション、いろんなポジション変わってったんやけど、まあ、どこのポジションやっても、そのなんか自分の技術の高さっていうのが多分ベースで評価されて使ってくれたっていうのが多分あるから、まあ、ボールコントロールかな。そこの、まあ、ドリブルとか逆取るとか、そういうなんですごい自信を持ってできるようになったのはやっぱセゾン。まずはセゾンかな。セゾンでの練習があるから、うん。ここが、まあ、一番やっててよかったなって、セゾンでやっててよかったなと思います。ありがとうございました。はい、じゃあ次、風量は喋ったな。じゃあ後世行こう。筒井後世。大阪セゾン1年の筒井後世です。自分がプロになれた理由は何だと思いますか？なんでプロになる、ごめん、慣れた理由。慣れた理由です。慣れた理由。慣れた理由は、まあやっぱり一番はサッカーが好きで、そのために頑張れたこと
と、俺はほんまに周りの人らに恵まれてたと思うし、特に1個上の人らには恵まれて、2年の時に、高2の時に1個上の年代で出させてもらって、全国優勝もさせてもらったし、まあ、そういうのはほんまに運もあると思うから、それがなかったらプロになれてたかどうかもわからへんから、正直。だからまあその諦めへんかったことで頑張れたこと、好きで頑張れたことと、やっぱ運かな、運は持ってたかなって思うな。俺より上手い人なんてほんまにいっぱい見てきたし、同じ高校年代でも高校でも一個上の人らの方が俺なんかより全然上手い人なんかいっぱいいたし、それでも大学に行ったりとかプロになれてない人もいるから、まあ運もやっぱあるし、その運をつかむためには自分らが日頃どんだけ頑張ってるかっていうところになるし、こうやっぱりサボるとその分後でツケが回ってくるっていうか、運も逃げていったりとか、そういうのがあるから、いかに自分に、まあ、厳しくすんのってほんまに難しいと思うけど、ほんまにプロになりたいとか海外に行きたいとかそういう高い目標があるなら、いかにサボらへんかが大事になってくるかなって思います。ありがとうございます。そうやな、俺もそう、たかしと同じで、やっぱりなんていうかな、誰かに勝つには8割の自分の 80% の力で勝てる時はあるんよ、誰でも。でも自分に勝つ、自分の例えば自分のリフティングの記録を越すには、絶対 100% 出さなあかん。だから常に誰かを超えるっていうのはもちろん大事だけど、自分、昨日の自分というか、絶対こう、なんていうかな、自分から逃げないというか、それってすごい難しいんやけど、高橋も言ってたけど、誰も見てへんし、今日自主練サボったところで、誰にも怒られへんわけよ。けど、やっぱそこで、どんだけ自主練ができたりとか、するってすごい難しいことやねんけど、そういうしてる人が俺はプロになってると思うから、俺も自分より上手い人もいっぱいいたけど、その情熱というかその気持ちをずっと持ち続けるのは難しいけど、それを持ち続けてる人がプロになってるかなと思います。ありがとうございました。俺もまあ一緒かな、まあ、自分をやっぱ信じるというか、信じ続けるというか、自分の決めたことを、まあ、そのために、まあ、やらなあかんことっていうのも見えてくると思うし、何かを削って、遊ぶことを削って、サッカーの練習しなあかんっていうのがもう、分かりきったことやと思うし、まあ、その自分が自分を信じて、そのためにどんだけ時間を使えるかっていうのが、すごい大事かな。で、自分のことを振り返ったら、もうそう思うし、たまにね、遊んでしまう時もあったけど、それはすごい今プロになって後悔してる、そういうのは。もっともっと自分のために、自分のやりたいことのために、時間を使えばよかったなって思うし、それはプロになれたからね、言えるけど。だからほんまに今、簡単にもう諦めんことやね、ほんまに。最後まで最後まで。自分チームで一番上手いやつがプロに行くわけじゃないと思うね、俺は。ほんまに、自分より上手いやついっぱい、まあ、高橋も言ったけど、いっぱいおるし、いっぱい見てきたし、まあ、どっかで誰かが、評価がもう人がするもんやから、自分でそう決めつけずに、その夢とかに向かって、自分を信じて頑張ってほしいと。ありがとうございました。はい、私が9人、大阪が4人で13人、お三方大丈夫ですか？俺は全然大丈夫ですよ。はい、じゃあ大丈夫。はい、大丈夫ですよ。
じゃあもう何時までやるんですか？何時までやるんですか？でその13人終わったら終わり。全員、うん、行かしてもらえたらありがたいです。あ、わかりました。あんちゃん無理や、先寝てもいいじゃん。うん、で、質問終わったらあの中学生も出て寝てもらっても構いませんので。いやもう、あの、ね、あんちゃん、おじいちゃんし。あ、そうやでな。朝4時に起きなあかんねやろ、だって。早すぎやろ、お前。コンディション、コンディション。うん、俺よりおじいちゃんの人おるから、ね、じゃあ行きましょう次、そしたら、榎本行きましょう。あ、はい、大阪セゾン1年生榎本圭介です。ボール、自分がボールを持っていて相手にはめられた時どういう対応したらいいですか？はいよ、うーん、一番はだからやっぱそこを打開できれば抜ければ一番チャンスになると思うし、でもそれができひんかった時、じゃあ取られた瞬間、取られたとしたらやっぱりその瞬間にまずはボールを奪いに行くことが大事だと思うし、自分が取られたならなおさらそこで止まってあーとかなってしまうとチームに迷惑がかかるし、そこからまたボールを奪えればもう一回自分の攻撃ができるから、もうはめられて、もうはめられてしまったならもうそれはしゃあないし、それを打開できる技術をつければ一番やけど、それができひんかった時のことも考えなあかんかなと思います。ありがとうございます。俺はその相手にはめられるというか、それサッカーやっててすげえ楽しい時って結構俺その時がはめられた時が結構ワクワクする時で、俺はこれ抜いたらめっちゃ一気に気持ちいいやろなとか、一気に形勢逆転するやろなって結構その時思うんよ。相手がすげえはめてきてて、相手がチャンスと思ってるわけやん、それは取れたと思ってる時にそれを自分も取られたふりしてそのままガンって抜くっていうのがすげえ楽しくて、だからなんていうかな、俺はそれをすげえ楽しんだ方がいいかなとアドバイスとしたっていうか知らんけど思います。ありがとうございます。俺ははめられてる時ってディフェンスからしたら結構ボール見てんのよ、みんなバーって。だからこうなんていうの、空間というか、例えば浮き玉のボールとかそういうのは結構そのはめられた時に使えるんかなって思います。ありがとうございます。はい、はい、じゃあ次、富島くんでいいかな、お願いします。4月31年富島総一郎です。中学校の時とプロになってからサッカーに対する考えの違いはありますか？難しいな、考えの違い。まあやっぱり中学生の時は別に勝たんでもいいみたいな感じで言われてたし、勝つことに対してのこだわりっていうのは、まあ試合に対しての勝つことへのこだわりはそこまでなかったかな。でもやっぱりその分こう技術では絶対負けへんとかって思ってたし、そういう負けず嫌いなところはあったけど、プロになってからはやっぱり勝たなあかんっていうのも出てくるし、得点を取らなあかんとかそういうのもすごい結果出せっていうふうにも言われてたから、その辺もあれやけど、でも唯一変わってないとしたら、やっぱ楽しむっていうか、まあなんかそんなに、こう、お金をもらってやってる感、まあプロになったらやっぱそういう人が多くて、ビジネスじゃないけど、お金もらってやってるとか、お金のためにやってるとかっていう人が多いけど、俺はそこは全くそうじゃなく、ただサッカーが好きで、サッカーを続けたいし、サッカーでスペインに行くためにとか
ていうためにやってたから、その辺はほんまにずっと変わってないかな。唯一変わったとしたら、やっぱり試合に勝ちたいとか、勝たなあかんっていうチームを、まあ今も降格争いとかしてるけど、降格させたあかんとかっていう思いは変わったかな。ありがとうございます。でもそこかな、中学の時は自分さえ上手くなればいいと思ってたし、試合に勝ち負けは考えたことはなかったけど、プロになったら最悪自分が調子悪くてもチームが勝つ方を選ぶようになったから、そこの差が一番自分の中では大きいかなと思うな、うん、ありがとうございます。俺も一緒やね。セゾンの時は、まあ、勝ちたかったら自分なり勝てみたいなこと言われてたから、まあ、上手くなることの方をやっぱり重要視してたし、まあ、プロに入ってからはそれが、いろんな人に支えられてチームが成り立ってるから、自分のためだけでサッカーできへんようになるし、逆にみんなのために頑張りたいと思うようになるし、まあそこが一番、変わったね。はい、ありがとうございました。はい、じゃあ次行きましょう。じゃあ次村井くんお願いします。試合中にボールをもらってから次の行動を考えてしまっているんですけど、ボールをもらう前に考えるにはどうしたらいいですか？一つは方法として、一つはもうどういうプレイヤーか、村井くんがどういうプレイヤーか分からへんけど、俺の場合やったら、例えばもう次のプレイは絶対シュート打つとかって、あえて決めとくとか、絶対仕掛けるっていうふうに決めとくのも一つやし、あとはもうほんまに相手の位置と敵の位置をしっかり見とくことが大事なんじゃないかなと思うけどね。ありがとうございます。俺は止めてから考えちゃうんやったら、もうファーストタッチで絶対逆取ろうって常に考えてみたら、一回それでやってみるのもいいかなと思うな。全部とりあえずファーストタッチで絶対にこうちょっと変わった止め方を毎回しようってやってみるのも、そしたらやっぱり初めから どんどん考えるようになると思うから、ボール触る前から次どう止めよう、次どう止めよう、次どこにスペースがあるんやろうって常にこう考えて、ファーストタッチで常に逆を取ろうと思って一回練習してみたら考える癖がつくかなと思います。ありがとうございます。そうやな、まあ自分の状況、周りの状況をやっぱり見れてないと絶対次のプレーは考えれへんと思うし、まあさっき言ってたような準備をまずやっぱしっかりすることは絶対できなあかんと思うし、まあ何やろうな、どうしたらいいか難しいな。見るってことができへんってことやろ、言ったら。ね。その方、まあ見ろとしか言えへんやけど、うん、まあ、常にボールをないときに、ボールに意識が多分行き過ぎてるのかもしれん、もしかしたら。仲間とか相手とかにもうちょっと、みんなが、他の、あの仲間がボール持ってるときに意識を向けてみて、周りの状況をしっかり把握する。それはもう訓練っていうか、まあ練習して、続けていって身につくものやから、
ボールにちょっと意識しすぎるんじゃなくて、チーム全体を見るっていうのを、チーム全体、ゲーム全体を見るっていうのを、もうちょっと意識してみたらどうかな。ありがとうございます。はい。はい。大阪シーズンの、大阪シーズン1年の大石修吾です。まず、乾さんに質問で、リフティングの技は自分で考えてるんですか？違います。自分で考えてるやつもあるよ。もうちょっとアレンジしたりしてるやつもあるし、でも、基本的には、誰かのを真似してます。俺なんかより、フリースタイルの人とかもそうやし、全然上手い人いっぱいいるから、その人の動画を見て、真似して、どうやったらできるのかなみたいな感じで考えながらやってます。ありがとうございます。ちょっと、後でもう一回質問してもいいですか？いませんよ。かわいいな。いや、別に無理してしてんだもん。準備準備。なかったらなかったでええんやで。そう、こんないっぱい出たらもうなかなかないわな。そうやろ、なかなかないわ。それもある。